たまらんなー。どうも、鮭クマでございますよ。何度目か分からないけども、恐怖の森、今回こそクリアします。精神的にだいぶやられてます。どうも、鮭クマです。恐怖の森が恐怖すぐるんだが、どうしたらいい。いやー、前回ね、いつもでやられないところでやられてしまうっていうね、せっかくいろいろと順調だったのにやらかしちゃうパティン、初のやられ方しちゃうのがね、なんとも言えない。でも一個ずつ着実に攻略法を身につけている今の俺にはもう怖いものって何もない。心なしか俺のちょっと精神も壊れてきた。もう何も怖くない。さすがにこんだけ死ねばね、もう死ぬことにも慣れたもんで、こうやってねちょっと電池を取りに行く余裕すらあるもんですよ。ここをね、多分ね、道をね覚えたっぽい。ほら、ここはいけるんだよ。ここはやばいよね。もうなんかちょっと前までのおどおどした俺ではない。ここら辺はもうこなれたもんで、やつの音が聞こえるけど気にしない。どうせ壁に引っかかってる、そう思い込もう。このね、テンポ遅れてくるパティンはいやらしいよ。いやー、手慣れたもんですな。いるいる、来いよ。引っかかってたの、怖っ。いや、そろそろタイムアタック取れるんじゃないかぐらいにこなれてきてるよ。いいタイムアタックの記録が取れそう。恐怖の森バージョン 1.03 タイムアタックの、なんか、記録保持者に、そろそろなれそうだけども、何度やっても怖い。この寿命を縮めてまで、タイムアタックを作る気にはなれない。ほら、ここも、すっかり、引っかからない。この辺ね、ガシャガシャ音がするんだよね。初めた時もう物音が怖くて怖くて、なんか来るんじゃないか来るんじゃないかって。今や見てくださいよ、急遽現れてももうあっち側が分かんねえんだよな。そういえば、あ、取れなかった。ちょっと悔しい。問題はどこかな。やっぱりここは何度やってもまだ慣れない。これにとってのデッドゾーンですね。いや、もう大丈夫だと思ってたんだけどね。あとここを越えればもうバイクなんだけど、問題はバイクだよな。ちょっとね、心残りが1点あるからな。あのバッテリー2個はバナだよね。やっぱりいやらしいバナですよ。あいつをこう巻いてまで2個も取る意味があるかって話だよね。
右側に行けるんやったら右、そこでね、右やばい、俺やばいところに入ってきた気がする。やばいな、オッケー。お、やつの足音聞こえない。いや、かすかに聞こえるな。それどころか本命の、あぶねえ。バイクどこ？あった。早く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 。脱出ルート確保しない。やっぱあそこ行かなきゃいけないんだ。どうやって行くんだよ。どうやって行くんだよ。だって死ぬんだぜ。わかんねえ。ここのクリア条件がわかんねえんだよ。動画を見てくれてありがとう。 PC の方は画面のこちらをクリックしてチャンネル登録してください。スマートフォンの方は登録ボタンか動画説明文の中にあるリンクをクリック。これからもサゲクマチャンネルをよろしく。たまらんな。